レリエンスメディカルの小林です。当社では未開封の型落ちエアコン、未使用のエアコンの買い取りをしております。お取引をしていただける方いらっしゃいましたら、この動画の真下の説明欄に記載の LINE、お電話、メールでご連絡をください。どうぞよろしくお願いいたします。